原口なんだよな。直前直後の阪神ファンの手のひらボキボキ。原口もしなしなで全く期待できんのよな。代打原口、前川と顔の寺使えよ。原口ってなんで売ってない人を使うの？原口も植えて。原口、ここでワイが出てきたら高野投手びっくりするやろな。阪神は勝利より営利優先やからな。観客は原口の方が喜ぶ。2アウト1塁やし、原口でええわ。原口か。威圧感ゼロやな。原口は三振マシンやぞ。原口はもう球が見えてない。はは、原口来た。あ、おしゃあ。原口なんだよな。ええぞ、原口信じてたで。11打ちよったわ。お前ら原口に謝らないといけないよね。今日は手のひら返すわね。原口なんだよな、久しぶりや。信じてたで、ミエセス変えてよかったわ。パ、原口なんだよな。うおーおー、手のひら返し最高。原口さんごめんなさい。コミュニティにて額の選手や使ってほしい選手、試合の感想や他球団の話など、ファンの方々と盛り上がれたらと思っています。阪神ファンだけでなく他球団ファンの方もぜひチャンネル登録お願いします。あ、もちろんコメントと高評価も。